どうもパーマです、YouTube では荷物をコンパクトに絞ったソロキャンプの様子や軽トラを使った自作キャンピングカーの紹介なんかをしています。ということで今回は軽トラックでソロキャンプということで、ちょうど今車検のタイミングで軽トラキャンピングカーのこのシェルの部分を下ろしているので、荷台にですね荷物を積んで、軽トラックでソロキャンプに行こうと思います。で今回動画で紹介する、キャンプ道具なんかは下の動画の説明欄の方に Amazon の URL など貼ってありますので、気になる方はご覧ください。動画を見ていただいて面白かったよだったりとか応援してもいいよと思う方はぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ということで準備ができましたんで行ってきます。はい、今日は山奥に野営に行こうと思ったんですけど、天気が台風の影響で変わってどうやら夜9時ぐらいから土砂降りになるということなんで、途中の橋の下にちょっと避難して今日はここを野営地とします。薪が全然落ちてなかったんで近くの公園まで行って軽トラ近くに止めて薪を集めてきました。なんか資材みたいなのがいっぱいあってラッキーでしたね。これは時間がかかるやつですね。
おー、うまっ、うまっ、うまっめっちゃ美味しい。できてるじゃん。うまっ。肉の甘みと旨みがすごいギューッと凝縮された感じで、この木の燃えた匂いがほのかにこうスモークで香っててすっごい美味しいです。絶対ウイスキー合う。このシュラスコスタイルいいっすね。お皿いらないし、意外と中まで火通ってますね。まだうわ幸せ。今まで食べたキャンプ飯の中で一番うまいです。今10時32分で8時ぐらいから始めたんで2時間か2時間半ぐらい焚き火に吊るしてましたね。うわ次からやろうこれ。うまっ。
コロコロ。寝床もなんとか軽トラの荷台に蚊帳を張ることができました。ペグは打てないのでこんな感じで引っ掛けたりとか、なんとかなりそうです。よし、寝れる。